誰がブサイか。こいつの顔何か似てると思いません？私椎茸の裏に似てるでしょ。やめそれ。こいつの顔最近お盆でよう見たと思いませんか？お盆で？お仏壇の前のリンの座布団に似てるでしょ。わあ何がわかるの。私も言うなあんたたち。ほんまさくめこれ真剣な話になってくるね。何やねこの間保健所から私呼び出しちゃったんです。保健所からびっくりして行ったんです。何の呼び出しやったん？手帳くらりまして。何の手帳？高齢者未婚手帳。あんたそんなあるかんあるて。あれほんま私もうてもう私先輩に来た先輩ももうた言ってた。誰がもらはったどういった過去。あんたちょっと待って一緒にすな。何言ってる。坊主先輩や値打ちがちゃうわ。あれには待ってるわ。嬉しいわ。一人の違うの値打ちが。あ人違うんだからあの人だってねずっと見込んでしょ。一人で一人や。ねえ綺麗な服着てもうセットして、ね、なんか口紅にバーッと塗ってもうお化粧してあるけどなんか話から聞いてたらおっさんみたいやね。おっさんあの年だったらおっさんもおばはんもないんかな。あるお時間で時々おっさんと間違われんねん。この人はほんまのおっさんや。そうそう頭ハゲてるからこらそんな言い方ないと思う。自分が言ってんの自分がほんまに。ほんま見込んでしたけどやっぱ嫌ですね。そうやろかね。うちの裏にね、公園があるんですよ。小さい公園あるんですここの公園のベンチがあってね、はいはい、アベックがよう座ってなんかイチャイチャ話してる。ベンチ中のはねアベックのもんやから。二十歳過ぎの時は微笑ましいな思って見てたんです。もうすぐそこに座れるわと25歳の頃は羨ましいな思って見たんです。ちょっと遅れてもたんや。30過ぎたらベンチに押しピン置いてました。あんたのえげつないな。あんた今はしませんよ。そらせよ。今は五寸釘に変えた。こらケツには何てなんねん。腹立つやないか。女がケツってあんたほんまね。あんそうでした。うちアベックみたいに腹立つしやない。なんで腹立つねんな。あのこれからまた結婚のシーズンでしょ。気になるとね。すごいよラッシュやで。ほんまよ。いえ高齢者未婚の皆さん。あんたちょっとあんた誰もいてはれへん。いてるいてるか。私らだけ今日は多いて。多いことは匂いすんねん。匂いどんな匂いやねん。私と同じカビ臭い匂い。カビ臭い名古屋とか富山いうのは多いねんて。ああらしいで。そう言うてた。言ったことあれへん。ほんま皆さんあの結婚のあの吉日結婚式の多い時にポスター貼りに行きませんか。どこへポスター。何の後ポスター結婚式場に貼りに行くね。どない書いたポスター。慌てるな今なら戸籍は汚れない。いやそのえげつないこと言うな。これ見てパーッとねもう結婚を解消するで。いやーやめへんやめへん。おもろいな足跡そうなったらええのにね。ほんまにアベックなんかよう見るでしょ。あれ玉城なんか来ても腹立つよ。もう陽気腹立つ。アベックたちなら絶対シュッとして見てへんの、こらしてね男に持たれてこないこの前で首いかんでまうぞ。ほっといたりいな。そんなもん持たれんかで自分一人で首を支えんのか。ほんたら甘えてやね甘えてやねほんまに。ええやないかいな。一番前でねピティピティで話すね。今日は行ってへんけど漫才聞かんで二人でビビビビビ喋んねんで。もう仲ええ腹立つわ、あの仲良さそうに見えてるけど本当は何考えてるか分からんで。何やな何を考えるってこと。女はなこの漫才終わったらどっかレストランでごちそうになってそれからバー飲みに行って思うとんねんで。まあね多少は思ってるから。男なんかの片っぽ手ズボン突っ込んどんねん。何やな金ないな。これ終わったらどこ行こう。いやいやあの中立ち食いラーメンで辛抱してくれ。いやいや青のりです。絶対そんな前って仲いい仲いいはずはない。なんでそんなやらしいもの考えないの。でこの頃はアベックやらしいと思いませんか。多いもんねで。アベックがこうと立ってへんねん。これってペタッとこうねこらしてね目と目とこれこれ目と目と見ながら話しとんねん。いやいやいやお前ら近め同士かほっといたりちゅうてんねん。他人のことも考え間に入っていってこらしたのからやらしいな。そうしたら思うなけどすぐで気ぃつけなほんまに時間と間違われて言え。当たり前じゃん。じゃあできへんねん。アベックで歩けたらね私時々相手になったこの人いたずらしますよ。軽いシャレですよ。もうアベックが前から来るでしょ、ほんな男の子に悪さするときは男の子の前って言いますねね。いやあんたこんな女の人いてた私だけ思ったのにあんただけ幸せになって私諦めるって走って逃げたりまんねん。いや話あれ後で揉めてます。当たり前じゃ絶対女にどつかれてるね。バシンバシンやこの頃女の方が強いの。おいこの女の子にまた悪さするときは女の子の前ってまた言いますね、ちゃうこと。いやあんたまた彼変えた。ほらあんたよう帰るな。あんた一週間にいっぺん帰ってるやんか。どうでもいいけどあんたエイズやってな足していったりなんて。あれあと困ってまっせ言うとんのそのこと。いやあんた分からなってめから言うたんねん。えげつないわあんただけは。ほんまシェグチほんまで漫才したくなかったんです。あんた悪口言い漫才しかあれへんやないか。ほんたら結婚できたはず。何が私は学校の先生になりたかったんです。ほんま学校の先生中学校の先生あのな今中学生いたらな新聞読んでも一番悪いねん。悪いんだ怖いででけへん。私なんか先生になったらいっぺんにあだ名つけられるやろ、ね、恐ろしい。どんなあだ名と思います。もういやいや私の勘ではね、マドンナマドンナ先生。己を知れよ己を、お前に己言われることないよこのチンチクリ。その顔でどんな言葉が出てくるか。その顔のこと言わに自分の顔反省せ。私がなんや静電気のパチパチ君みたいな顔しやがって自分の顔考えてから言えよ。思ったルーマンも焼いてまうぞ。なんで焼かれなあかん、ね、おばあちゃんのポタポタ焼きみたいな顔して。その丸いもんやめ丸いもん。誰が焼け言うとんねんほんまに。自分で焼けちゃうんですけど焼いてまうぞ。その頭ないやん。何が頭やん。高齢未婚者の
パッパラパーみたいな話パッパラパーパッパラパーって何やねん暴走時計パッパラパーあんたの頭の中身やそれ大社乗ってパッパラパーって走れなんで走らない走られないのなんて言うと足が短いでしょ大社に届かんねん届いとるわ三輪車乗って走れパッパラパーって町内走って町内身入ってしょうないわ身入るほど足あるかいパッパラパッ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 あんたしたら猿の演技やパッパラパッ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 動物園行ってこいやそのままほんだあた自転車のタイヤのチューブの虫に似てるでパッパラパッパッパッじゃあチューブの虫って見たことありますかあおい見られん顔じゃんパッパラパッパッパだっときゃんたあんた喋りすぎやで私何喋った今までこれが学校の先生すねから無口になってやガウスシー何も言うでは数学のお勉強しましょうねまた難しいやお分かりですかでは方程式と結婚式の共通点を述べよう今何言うたん分かりませんか分からんそんなもん方程式は X とか Y とか言いますねそら言うこの Y が結婚式と関係がありますえ結婚式の披露宴では Y 分かりましたか何か質問ございますはいはい先生質問しますはいどうぞ 2X プラス Y の事情イコール33で、はい、3X イコール8の場合は、はい、Y の値は何ぼでしょうかピッ Y の値は何ぼでしょうかピッ Y の値何ぼですか言うてますねピッ Y の値何ぼや言うとんねやそんなこと知るか知るかって先生でしょうが先生でも知ってることと知らんことあるわい近所の賢いおっさんに聞いてこい Y の値やお前は何べん思うねん分からんから聞いてますねだいたい1000円ぐらいちゃうか釣りやったら持ってこい Y の値 100g250 円 Y の値や YKK Y やワイヤーってロープか1m500円品質によって違うぞ百貨店行って聞いてこい何に使うねん引っ越しか引っ越しやったら松本センターに言え松本やぞ梅本と間違うな何をごちゃごちゃ言うてますねん Y の値なんぼや言うてますねや Y か値かどっちかにせ Y や Y は緑や値値は小杖 Y の値二人は漫才師なんぼや2500円今日は団体割引もあるぞワイヤーワイはチンチクリンあたいあたいはべっぴんそワイのあたい二人は高齢未婚者はよ結婚しようぜ今年ももう半年しかないぞ無理やがなパッパッパーワイのあたいの答えてるのがわからんのかいこいつ何怒っとんのわからんわ誰か教えてこんだけおたく賢いやつしとるぐらいおるやろないかこれ終われへんからこいつ帰りおれへんぞみんな残業なるぞどないしよう宿題自分で考えなさい何でも聞くものではありません一人で考えても分かりません先生教えてちょうだいワイマータイナンボじゃホータールの光今日は卒業式です卒業しなさい大変にしなさい